はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ダークソウル続きをやっていきましょう。最下層ね、ちょっと探索してたら呪い殺されてしまって、で呪いのね解除アイテムを1つ使ってしまったので、あと1個しかないんですよ。でこれ地上にね補給しに行こうかなとも思ったんですけど、そもそもなんか変な台所みたいなところから落っこちて上にね戻る術がなんかないっぽいんですよね。なのでちょっと先へ進んでいきたいと思います。ちょっとねキャプチャーの録画がうまくいかなくて、たまにねなんかね録画が勝手に止まっちゃうんですよね。で闇村入ってねいろいろと敵を倒したところなんですけど、めっちゃ敵が強いと。まあ奥へ進んでいきましょう。これはジャンプが有効。あ、待ってこいつ、いやー無理だ、このザコ一体ね、すげえ時間かかる。待って、また音がする。どっから来てんのよ。いや何これ何これ何これ、めっちゃ揺れてる。こっちから行くかあっちから行くかっていう話ね。あ、来てる。ぐっ何こいつ、これ落ちてくる。ちょっと盾を構えとこう。何そんな簡単には。これでもさ、ひでいや、下の直剣やっぱちょっとかかるな。一回ね飛竜のあれにしてたんですけど、これあそこ行ける？おい！マジかよー、足場が悪かったってこと。もう回復一回使っちゃおう。やっぱりちょっとアストラの直剣より初心者御用達の飛竜の剣の方が使いやすいな。ここに関してはいけねえ、戻れねえ。マジかよ、どうすりゃいいんだよ。出た、超イカれてる。こいつもすら一発で倒せないか。多少合流するしかない。一回エストビー飲もう。これ何？こっち行ったら絶対死ぬでしょ。ここは？いや死ぬでしょ。一つ一つ降りていこう。ほんとこのね足場の狭さと暗さ、人間性か。でどこへ行けばいいんだ、どこに何があるのかがさっぱりわかんない。こっち行けるね。いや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 、足場悪すぎ、みんな死んでる。めっちゃ来てる。この野郎、こいつは2発よいしょ。おー怖え、あっちにもなんかあるね。こんなところ行きたくねえよ。ああほらここまで戻ってくるのが大変なんだよね。いやすいません、ちょっとねキャプチャーソフトの調子が悪くて、闇村ですね、もうすでに1回死んでるんですけど入ったところになります。でデブゴブリンみたいなのがいて、こいつが強いのよ。ちょっとおびき寄せてからにしよう。で2発振る時があるんで、それは
ちょっと気をつけて。これ2発振る？さっきか、強攻撃。あ、で、たまに吠えるんで、これ3発くらい当てて、当たる？当たらない。一発が重いんでね。これは結構重いんだよね。で、ヒットポイントもね、高い。あ、これ来る。しかし、2発食らわなければ、大丈夫。やばい。やられる。毒もね、めちゃくちゃ、付与してくるんで、ちょっと回復を使おう。アイテム落としてるけど、多分これクソ団子だよね。まあ、その代わりにね、1人で500ソウルくれるんで、それなりに経験値は美味しいんだけど、いかんせん強すぎる。で、こっからまたね、トカゲ戦士が来るんで、こっちも1体1体処理していこう。こいつは危ない。2匹相手はちょっときついぞ。こいつ槍か。4発かかるんだよね、飛竜の剣で。ちょっと体力が減っちゃってるけど、あいつなんだ、下に降りてったな。右にね、ソウルがあったんですけど、それは取りました。あと、ここら辺から結構ね、反応してくるんだよね。いつの間にかね、距離を詰められてる。ちょっとガードして。4発入れれば倒せる。で、飛竜の剣だったらね、多分ひるんでくれるんで。あ、そこにも1体いるのか。奥、来たね。ちゃんと処理していこう。ガードして。よし、4発。どうなんだろう、両手持ちとかにした方がいいのかな。両手持ちにするとすぐ盾が構えられないからな。で、こっちね。なんかここら辺いけるの。ういって、両手持ち、両手持ち3発か。あいつがあそこにいるけど、ちょっと回復する余裕はあるね。両手持ちだと3発、片手持ちだと4発。ジャンプが有効。なるほど、ジャーンプ。痛い痛いよ、もう無理だよ、食らったら死ぬよ。吠えてる、チャンスだ。やめて、回復1回使おう。あれ、ここちょうど来たところ、そう、ここら辺なんかよく分からずね、来て死んだんだよね。あ、これ、あ、これ取ろうとして死んだんだ。おお、コケかいな。この先トカゲあり。この先ってどの先よ。こっから下に降りられるってこと。しかしこれを回収できたな。だいぶソウル稼いだからね。で、どうやって行くの？こっち？いや、ここは来たよ。こっから来たんだよ。このさ、わけ、あ、落ちろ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 、お、怖え怖え怖え。道がね、どう続いてんのかがね、わかんないんだよね。食われた。ほら、ほら、これは2発。もう1匹いるはず。いる。炎入ってくるからね。ほら、よし、2発入れる。どこをどう行けばいいんだ、道がさっぱりわかんない。え、ここ行けるのみたいなところがあるんだよね。これ落ちたら死ぬんじゃねえか。本当に分かんないんだけど。どこよ。
またあっち行くの？もう絶対落ちるんだけど、これもう次は。ほわ、走るぜ。よしよしよし。で、下。で、あっちだって意味なかったよね。おわ、怖え。え、この下とか行けんの？マジで？いや、普通に落ちたよ。滑り落ちたよ。ちょっともう一回、ここ、チャレンジしよう。少しね、飛び出てるところがあるから、ここまで一歩踏み込んでジャンプすれば届くと思うんだよね。ほい！ほら、オッケー。アイテムさえ回収できれば、居合塔。なんかかっこいいね。ちょっと見てみる？攻撃力自体は強くないね。あー、技量が20必要か。出血効果があるね、左下。出血用の武器か。意外と東の地で鍛えられた刀剣の一つ、まあ、特に出血がどうだとは書いてない、まあ、飛竜の剣でいきましょう。で、結局この先どうすりゃいいんだよ。下降りれんのこれ。こっちに降りれる。すっげえ危ねえんだけど。またわけわかんねえとこに出たな。これどこだ。あ、なんか進んだ。あ、すげえショートカットになった気がする。 OK。 とりあえずブックマークしておこう。地上に帰りたいんだけどな、すでに。こっちの方とか行けそうで行けない。これ壊せる？壊せない。帰るときに滑り落ちて死にそうだな。え、あっちジャンピングで行けるとかなんかわかんねえわ。向こうはいけなそうだね。ちょっと回らないと。で、少しずつ進んでいかないとね、やっぱり。あのミニドラゴンみたいなのがいるな。いけ、トカゲくんもいるではないか。強いんだけど。ちょっと待ってね。1234と、ここはもう回復があるから回復を使っていこう。なんか落としたい。折れた直剣はさすがにいらない。どこになんかいるの？え、何？どっかになんかいんの？声はしたよね。あ、吹き矢がいるよ。ちょっとここはさ、飛びかかり、俺の勝ちだ。ちょっと待って、本当に待って。こっち側にはいけない。あっちにアイテムがある、取りたい。ショートカットしちゃったから多分向こう側があれなんだよね。ここならあれは届かないかな。吹き矢は、吹き矢はね、マジで処理しておきたい。あれ、なんか怒っちゃった。あれあれあれ、めっちゃ怒ってるよ。待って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 、アイテム、すげえ罠っぽい。すげえ罠っぽいけど取ろう。そう、高名な騎士の装備。来たか。おっしゃ、これは威嚇してる。下にいるね。落下攻撃入ったか入ってないのかよくわかんない。待て、ゴリオス。ここはなんだこいつ。すげえうねうねしてるやつがいるんだけど、これを取りたい。騎士のソウル、今ちょっとチャンス。回復しよう。こっちもいけるよね。もう何がなんだか分かんねえんだけど、こいつ何、弓でなんとかならないの。
当たってる？え？わかんねえ。ちょっとこっちらへんに。え？当たってる？当たってなさそうだよね。どういうこと？怖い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 。しかもなんか弓みたいなの飛んできたし、あっちから。ダメージは通ってないよね。明日か。意味不明すぎる。もう一回。だって行こうとしたらさ、この時、いやー死んだわ。まあこっから復活できるのはでかい、本当に。かがり火の予感。なんかね、左の方とかにもアイテムがあったような気もするんだけどな。いかんせん覚えてないな。あれ、ここ上に登れる？これトカゲくんじゃん？これ絶対トカゲくんだよね。よいしょ。きちんと、お、飛びつきはちょっとさすがに危険。よし。あれどっから来てんだ。なんか戻ってる臭い気もするけど、ちょっと待って、また声がする。敵は2体いるよ。ゴリオ4発ゴリ押すしかないからね。もう1発。よし、まあ、こうやって道を覚えていくしかないんだよな。下に注意。あれ、ほらバックスタブ1発で殺せないっていうのかな。きついよな。そしてなんか上に、何こいつ、ちゃんと間合いを測ってる。帰ってった。さあ来い、ケツに。降りてきたところをバックスタブ狙い撃ちしようと思ったらヒップアタックを食らってしまった。火のところにあれだね、はしごがあるね。絶対とは言わないけど、これだって確実に戻ってきてるよね。で、そうだよな、こう来て、こう来て、あ、ここあれだもん、ここあれだもんね。そうだ、じゃあこっちだ。こっから降りるんだ。やっぱ戻ってる。でも大体敵はじゃあ排除してアイテムも取ったと。ただしどっから来たんだかあんまり覚えてない。はしごが本当に分かりづらい。でこう来て、でこういうかがり火か。でさっき向こうからこう落ちてきたから、こっだからこっちから来たんだ。でさらにこっちの方にアイテムとかなんかいけそうだね。ひでっ。ちょっと待って、もうとにかく先手必勝でぶっ倒すしかない。痛いよ。エストリン使っちゃっていいかな。かがり火で回復できるからね。で、あそこ何？もうアイテム取ったんだっけ？あ、ここはあれだね。あの、長い橋だね。あー、なるほど。これでさ、多分なんかどこ行きゃいいんだみたいなこと言ってたんだけど、こっちにはしごがありましたと。
大体逆走してるね今。でこうやって来ましたと。あっちジャンピングとかで行けないよね。一旦回復して1200ソウルはちょっと使い道ないからな。でこっちだ。進むのは確実にこっち。でトカゲ戦士が絶対左にいるから来た。まずはこいつをおびき寄せて倒す。その間にドラゴンが来てんね。やっぱりうわっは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 っ。ってもうわからん。ちょっとマジでわからん。あの前方にアイテムがあるね。あれ取りたいな。足場が悪すぎてさ、落ちた後どこに行ったんだかさっぱりわかんなくなるんだよね。ただ現実的には全然進んでないからね。これ回収しておく。ちょっと完全に安全を確保できたら回収しよう。相打ちか。痛い、マジで痛い。よし、一応回収しとこう。回復2回。もう1回回復使おう。おい待って待って待って、後ろから変なやつが来てんじゃないか。いきなり攻め寄られるからね。しかも吹き矢、吹き矢、吹き矢やばい。あのアイテムも欲しいしな。あれ取りたいね。あれいけないのかな。ちょっとそれどこじゃない。ちょ待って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 、お前じゃうん、まったくやべ、吹き矢食らった。多分一発で死ぬ。毒の蓄積がやばい。吹き矢の毒蓄積がマジでやばい。後ろ取れる。やばい、毒になる、毒になった、猛毒。ちょっと待って、猛毒は本当にやばい。一旦安全な場所に行って。まだ全然安全じゃねえよ、ここ。なんなの、この吹き矢。一旦回復をして、その間に苔玉に。しよう。もう一回回復。さて、これでゆっくり探索ができるかな。あそこさ、ジャンピングってやっていけないのかねっていうのが俺の今の気持ち。これ下とか、え、あ、いけないんだっけ。どこへ行っているんだ。一応声がするからな。声がした時はさ、もう敵絶対来てるんだよね。どっからか知んないけど。あそこにいる？あそこはあれか、さっきのところか。一旦降りようか。でこっちに行こう。ちょっと待って、どっから来てる？どこだ？あ、こっから来てる。あ、2体いるね。よし、ちょ待って、3体来てるよ。少し氷を押そう。うお、落ちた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 よ。ほんと足場悪いよ、ここは。ここ出待ちしよう。あっちから来るはずだからな。あいつ弓を持って、マジ意味わかんねえ、あいつなんで登ってこれない。登ってきた登ってきた
他にも下にいるかな。一回さ、これさ、下を見た方がいいね。いる？いなそう。声はする。ちょっと待って、あーそこにいるのか。あ、ちょっと待って、この吹き矢くんはねマジでうざいから処理っとく。オッケー、吹き矢は処理すればねもういなくなるはずだから。一回ここは吹き矢の処理だけ。いや、こっちがいける。お、またなんだどういう状況だ。待って、なるべく巻き込んで倒したい。そう、ここまで来てなんとか生き延びる。回復はいけるはず。あれ取りたいのよ、あれマジで。よし、大足の盾すげえ強いような気がした。絶景評価56個ついてる。大足の盾ただ重いんだよね。防御力は確かにナイトシールド鍛えてあるからそっちの方がいいんだけど、受け値がねかなり高いよね。受け能力70ある。物理カットはただあれか、パリーはできずシールドバッシュとなる。受け61、受け70だからね脳強化で。ただダメージは結構食らうのか。大盾だね、いわゆる。まあ、中ローリングは維持できるから。まあ、ちょっとなんか変なハエみたいなの飛んでるし、こっから狙えないの当たってる。よしよしよし、じゃあこれだな、決まった。ちょっと大きい方の矢でやろう。お、25、だいぶダメージが違うね。あれ、当たるときと当たらないときがある。まあいいや。よし、倒した。センソール、あっち行こう。吹き矢も倒したしね。こうやってねやっぱね徐々に進んでいく、これがダークソウルよ。ゲット。でどっちだっけ、こうやってきてこうやってきて、え、何、こっちに降りればいいんだね。いる、ちょっと待って、なんか来た弓になったまんまだったよ。いや、まああそこまで行くのは多分もう大丈夫でしょう。とりあえず回収。吹き矢多分もう一匹いるね、撃ってきてる、どっかから分からんけど。落下攻撃がいけるんじゃん。よし、倒した。まだ声がする、まだ声がするということは来てるってことなんだけど、上か。クリアリングをしていかないとね。あっちから来てんな、どっからどう来てる、まあ分からん。こっちへ進めるようになってんで、アイテムをゲットしよう。大いなる大力、これ魔法だね。ちょっと上から行こう。めちゃめちゃ声がするんだけど、あっちの方すげえアイテムが起こってる。うお、ちょっと待って、吹き矢食らってた、どこかで吹き矢食らってた倒したんだけどなんかよくわかんねえわ。たまに敵も勝手に死んでくからね。苔玉手に入れたってことは吹き矢くんが死んだのかな。あっち側、あ、待って、来てるし。いるのか、どこだ、どっかに何かがいるね。
どっかに何かがいるね。ちょうどこの真下あたりか。わからん。これが気になるのは向こうの、あれ多分普通の闇村の最初の方だよね。まあ、あそこまでもさすがに戻れないからな。キャンプフッカーとして。スタミナがゴリゴリ削られたけど。ゴリ押す。これ下もね、ちゃんと降りていいのか一回確認しないとね。そのまま行って。あ、で、さっきのうねうねのとこに出てくるのか。タコ殴りが有効。攻撃が有効。で、ここに来ると。あれ、そうすると正規ルートはどこだ？先へ進みたい。こっちはもう全然関係ないからね。うん、じゃあ一回降りて。で、ここも多分下行くと死ぬよね。どう考えても死ぬよね。みんなここで死んでんな。やはり血痕がすごすぎる。一回登っちゃうか、じゃあ。登ってる間になんか吹き矢を食らった気もするんだけど。で、こっからどこへ行く？こっち？あれだってこっちさっきのとこだもんね。火があるところは割と階段があるような感じがするんだけど、これ登ってきたところこっち側はいけないよな。アイテム1、2、3個、少なくとも目視できるやつだけでも3個あるからな。ただ大体敵は処理してあるから安心して進められそうではあるけど、なんかいる。何こいつ。あ、こっちから来てるね。なるほど。やばいやばいよ。やられたね。ただ行くべき道はなんとなく分かった。ロストしたこいつもこの狭いところ最悪だ。狭すぎる。でここまではね毎回戻ってこれんだけど、この下だよね。あれ、ソウル。あ、なんだあれか。あれ取ってなかった。あ、違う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 、普通にあいつが落としたやつだ。でもなんか声がする間はさ、あいつか、怒ってるやつだね。ここから先はどうやっていくかだよな。見つかった？見つかったね。どこで戦う？これもう一発来る。これさ、ちょっと素通りしよう。こいつも素通りできない。追っかけてきてる、追っかけてきてるけど、こいつだけちょっと排除しとこう。早いからね動きが。もう一匹のデブはなんとかなる。本当に？あ、来てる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 さよなら。でもうこれを通り抜けよう。どこへ行く？そうすると、え、全然わかんないんだけど、あのデブ来てる。さすがにこっちまでは来ないか。降りて大丈夫？わ、狭いところで戦うっていうのがねきついんだよね。あれ、これ何？みんなすげえ印つけてるけど、行き止まり、この先嘘つきあり、この先宝ありだなんでみんなこんなさ連携取ってんの？これは、これは、これは一体何者だ？
いやなんか気持ち悪いやつだな。ちょっと邪魔、張り付くな。いやめっちゃ張り付かれてんだけど。ジャンピング攻撃プラス一発でなんとか倒せるね。一回回復しよう。さてまたどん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 下に降りていきましょう。おう、あれなんかさ、段差から一旦登れなくなっちゃったんだけど飛び降りたらこれくらい登れやってことは、じゃあこっちに落ちろってことだよね。今吹き矢がいたな。どっから狙ってきてるのか知らないけど、うわめっちゃ蓄積してる。こっちか。おーい、お、わからん、わからんけどなんか生き延びた。まだまだ命がある。ちょっとこれはエストビンを飲んでしまおう。強引にハエごときは叩き落とす。ガチ最下層の沼まで行ければな。お、危ない危ない。どうなってんの俺。あっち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 側にいるってこと。きっと炎入ってくる敵なんだね。で下に下に降りてくるはずなんで、ちょっと一回下へ降りてこう。入ってくる。あと足を止めるとやられる。そして分かんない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 。これ毒になるけどこれはしょうがない。ぬわ、沼に降りて、沼に降りてよ。ヒルがね結構あれ持ってるんだよね、欠片的なやつ。注ぎ火に行きたいんだよ俺は。注ぎ火っていうか火がねどっかにあるはず。それまではスルーする。エストビンは3個。それまでになんとか発見したい。ここだったような気がする。あった、よし、オッケー、バンファイアリート。わーきつかった。ちょっと一回修理系を見てみるか。飛竜の剣だいぶ消耗してるね。まああとは大丈夫か。4100を使えないということで、ちょっとねだいぶ疲れちゃったんで今日はこれで、終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。マジ心折れるわこれ。